最近ずっと山ばっかり行ってたんで、今日快晴でなんか暖かくなりそうな予報だったんで海に来てみたんですけど、めっちゃ曇りましたね。夕日見れたらいいなとか思ってきたのに、これ絶対見えないですね。さっきまでまだ青空見えてたんですけど、それも全部なくなってしまいました。いや寒い。ちょっと上着着よう。天気は微妙ですけどね、今日はそんなになんか動き回るというよりは、ちょっと浜に出てのんびり過ごそうかなっていう感じなんで、焚き火でもしてちょっと温まってゆっくり過ごそうかなと思います。いやー、まあまあな風と波、海って感じの天気ではないですね。晴れるかと思ったのに、まあいいや。なんか本当にちょうど1年前もこの春だなみたいな時期に海に来て、めっちゃ風強くてお湯沸かせずになんかまずいパスタを食った覚えがあるんですが、今日も全くそんな感じですね。いやでもこうなんか海の上にもやがかかってて、向こう側のずっと奥の山の陸地がこう海の上に浮いてるみたいな感じになってて、すごい幻想的ですね。じゃあ腹減ったんで飯にしよう。ここにNothing to be scared of. I'd rather be with you than by myself. Now always in your hands.よし、やっと見えた。もうかなり日も沈みましてね、なかなかこう薪が湿ってて火力も上がらず、沸騰するまですごい時間かかりましたね。
がずっと吹いてて体も冷えたんでうまいっすね。あったかいラーメン。日も沈みましたね。反対側には月が出てきました。すごいな、太陽沈んで反対から月が昇るっていう神秘的ですね。今日このカップの中に甘味入れてきたんですけどね、これなんだか分かりますかね。よいしょ。今川焼き、スーパーに冷凍で売られてるやつですね。今川焼きすごい好きなんですけどね、スーパーでこう友達とかと買い物行ってなんか飲む時とか今川焼き買おうとすると、いや絶対いらねえとか言われて、誰もこう今川焼き買うことに賛成してくれる人にまだ会ったことないんですけど、これすごい好きです。これをフライパンでちょっと焼いて焦げ目つけてサクサク食べれればなと思います。焦がさないように注意しつつコーヒーを入れて、よいしょ。おお、いいね。しゃあ、めっちゃいい感じに焼けました。大判焼き、コーヒーもうまいし、いただこう。うまっ。いや、やっぱりまだ夜は結構冷えますね。だけつって片付けて、キビ消えたら帰ろう。